とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は古代狩り5周、いつも通りやっていきたいと思います。でも、今日はいつもとはちょっと違うんだよね。それが、これ強固なアーマーについてるエンチャント、幸運の海だね。これをつけてから5周やっていきたいと思います。ユニークが出る数がまず違ってくると思うんだよね、敵を倒してからも。でさらにはこの拠点での、商人から出るユニーク、それもね数が増えると思うんで、これは面白くなりそう。まあ17プラス17にして高速で5周やっていきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、1周目1回目の古代人、なんとかな稲妻、何だったっけ、何の稲妻だったっけ、稲妻のごとき成長か。あ、山猫大外れです。まあ1周目はもうないかな。1周目おしまい、見ていきましょう。相当出ると思うんだけどね。お、すでに1個あった。スノーアーマー良くないね。ほうほう、追い打ち、あー、エンチャントが良くない。クロスボウいらないね。ここも、微妙だね。はい、いりません。次。おお、素晴らしい。エコーか。エコーで、クリティカル。ガードストライクもいいね。悪くはないんだけども、別に必要ではないかな。ショートもいりません。破滅。いらないね。いりません。もうストームランナーがある。どうだ？お、鋭利がついて。で、衝撃波で、真ん中がちょっと良くないな。いりません。はい、2周目いきます。おお、2周目あった。2周目がね、チェストの数が42個だから絶対ないだろうなと思ったらあった。洞窟がたくさんあるタイプか。でも1個ぐらいでしょ。さあ、ここだ。この死の魔法使い、ここでね、俺ね、とんでもないもの入手したんだよね、この前。まあそのとんでもないものっていうのは動画に出してるんで見てみてください。殺戮いいね、いいんじゃない。2周目終了、見てみましょう。ノーマルか、いらないね。お、ハンタークロスボウどうだ。ダイナモはついてるけども、なんか、ちょっといまいちだった気がするんだよな。魂によるクリティカル率上昇。必要じゃないね。流れ込む魂が、今欲しいんだよね。ちょっといらないかな。ウィンドボウ、いりませんね。お、ソウルダンサー。ちょっと微妙かな。ハイランド。ダメ。ちょっといりませんね。はい。まあ、ユニークは結構出るな。3周目いきまーす。3周目はね、期待できるよ。チェストの数8、シークレット0。これは結構来るかもしんない。いや、楽しみだね。どれぐらい来てくれるか。
これはスライムのやつね。まあ、レベルが低いところだから、特に問題なくいけます。うん。レベル高かったらこれね、めちゃくちゃ難しいのよね。衝撃波がもう半端じゃないから。よし。ユニークが出ました。次行きます。さあ、次も来ました。フロストワーデン。冬の指先か。さっきね、街の普通のお店で、いいやつ見つけたのよ。なんで、一応買っときました。冬の指先のダイナモ付きがね、すごく欲しかったのよ。それが、まさか、売ってましたんで、買いましたね。はい、次行こう。はいはいはい、またスライムだね。なんかもうちょっと、ばらけて出てきてくれればいいけどね。なんか同じやつばっかり出るじゃん。それがちょっとなんか嫌だな。お、なんだ、チャラって言うた。チャラって言うた。あー、ショートウォー、うん、まあまあ、スキル次第ではね、いいんじゃないですか。はい、次行こう。おっと、今回調子がいいね。いい感じだよ。さらに、これで、ユニークが出てきてくれればさらに嬉しい。あー、ノーマル。でも、結構ユニーク率は高い気はするんだけどね。よしよし、3周目はもういないかな。次行きましょう。3周目おしまい。次行きましょうかね。ここに意外といいのがね、あったりするから、チェックしとかないとね。でもやっぱまあ、ノーマル品ではあるんだよね。ノーマル品ではあるけども、やっぱ黄金の方がいいっちゃいいよな。まあ、こっち見てみよう。どんなのがありますか。達人。ダイナモか。あんまよろしくないね。次。お、強固。あー、でもペットか。いりません。バブル、おお、全部ユニークじゃん。めちゃくちゃいいね。いやー。まあまあまあ、クールダウンショットはついてるけども、いや、別にいらないかな。で、しだれたは、いらないね。次。お、月のだが。お、出るね、出るね。いいよ。あ、悪くはないかな。あ、悪くはない。けども、使うかって言ったら使わないかもしんないね。ここは、雷が入ってるのか。強いかもしんない。けどもう今装備してるので、結構十分なんだよね。不滅のナイフ結構いいやつ持ってるので、いらないや。吸血が入ってないからね。厳しいかもしんない。いや、月の長意外といいな。追い打ち入れて、クリティカルでしょ？で、鋭利で、いや、使わないか。使わないな。やめときましょう。お、英雄が出てる。英雄が出てる。どうだ？いりません。はい。次行こう。お、珍しいやつが来たね。はてなはてなはてなだね。宝箱はない。宝箱あるときがたまにあるけど、今回なかったな。あ、吸血？あ、吸血。意味ないじゃん。お前についてても意味ないじゃん。はいはい。行きましょう。4周目、終了でーす。ここは別に何もなし。こっちは？特に何もなし。さあ見てみましょう。どうだ？レッドスネーク。おうおうおう、スーパーチャージがついてる。まあ、威力としてはね、
いいんだよね。トリプルチャージじゃないや。なんか、チャージを3回するやつ。あれついてるから、ダメージは相当出せるんだけども、いらないかな。これはいらない。オートクロス。違う。全部いらないね。おっと、心を奪うものか。でも吸血レベル1ってね、弱いんだよな、1は。ダメです。お、フルメタル。俺大好き、これ。あんまりいいだな。ダイヤモンドのツルハシ。悪くはないかな。でも、使わないね。使わない。コグクロスも、いりません。はい。ラスト行きましょう。ラスト一周、いい感じかもしれない。チェスト19。ちょうどいいぐらいだね。あんまり少なすぎても、出ないことがあるから、19ぐらい、なんかちょうどいい気がする。でも、スライム、こいつはいらなかったな。こいつはいらないんだ。あー、ショートボーか。こいつじゃなくって、別のやつにしてほしい。まあ、期待しておきましょう。また出た。いい感じだ。あー、でも、見回り組か。これはなんか、しょぼいのしか出ないから、いらないんだな。見回りはいらないんだ。え、なんか出た？あ、なんかいつの間にか取ったのか。はい、次行きましょう。何だったんだ今の。お、ここはいいじゃない、いいじゃない。行きましょう。出てくれ。ウィザーのアーマーが確か出てくるんだよね、これ。おー、いいね。楽しめる、楽しめる。あ、なかなか減らせないもんだな。ちょっと待って、雑魚から行こう。ほうほうほう。やっぱこいつのね、輝きはね、なかなか高性能だもんね。ダイヤモンドの剣か。防具が良かったな。いいね、いいね。最後結構出てきてくれた。まだ出てきそうな気がするよ。あと2匹ぐらい出てきてくれればすごい嬉しいんだけどね。どうだ？槍か。ただの槍。では、ラスト。見てみましょう。お、マウラーズだ。いらないね。マウラーズね、最初強いかなと思ったけどね、そうでもなかったっていうやつだったな。はい、ではこの商人どうだ。おーおー、140万ダメージ食らったぞ。大丈夫？お、機械仕掛けだ。機械仕掛け、よくない。クールダウンショット入ってるやつは持ってるから、まあ、それより弱いやつはもう必要ないね。おー、シャッフル、うわー、またさっきもなんかペットの爆発だったでしょ。いやいや、同じようなやつ出てきてくれるなよ。いりません。フルメタルアーマーかっこいいから好きなんだけどね。すごい好きなのよ。いやー。弱体化2か。3だったらね。悪くなかったんだけどね。次。いりません。ガントレットいらない。いらない。うわー、ノーマル品か。いりませんね。もう一回言っとけ。最後。おーと、スポンジ！スポンジ来た、スポンジ！いいぞ、いいぞ。生きたツタのアーマーは、お、クールダウンついてる。あー、いやー。いやいやいや、エンチャントが微妙。ダメだな。ダメダメ。どうだ？いやー、微妙でしょう。微妙でしょう。エメラルドドロップでしょう。で、そうねー。いやー、なんか特性を生かしきれてない気がする。いやでも持っててもいいかな。
痛みサイクルなくても攻撃食らいながらダメージを与えていけばいいから、うん、重力とかと相性いいかもな。一応買っときます。では今日出たやつ見てみましょう。はい、こっからだね。山猫アーマーから、いりません。はい。で、あ、このね、冬の指先はお店で買ったやつ。いいでしょう。無限ついてて、ダイナモだし。ここはちょっと微妙だけどね。まあ、テンポセフト入れときゃいいか。まあまあ、だいぶ使えると思う。そして、殺戮。いらない。あ、ノーマル品から見ていかなきゃね。その楽しみを最後に残しておかないと。いりません。雪の弓。ダイナモ付きで、バーストボーストリングもある。けども、ノーマル品だからいらない。クロスボウ、いりません。ショートボウ、いらない。ゴーストリー、いらない。槍、いらないね。さあ、3つ残った。下から行こう。恐怖。お、83。83、いいよ。いいと思う。うん。83でしょ?そして、リフレッシュもいいし、まあ、鋭利を入れてもいいよね。で、ここ重力でしょ?んで、回復欲しいなら輝き。で、クリティカルっていう手もあるし。うん。これは OK です。で、フロストアーマー。無防がついてるとちょっとやりにくい。いりません。ダイヤモンド。スタン2。微妙だね。売ります。まあ、結局残ったのは恐怖のバトルスタッフのみ。で、あとはお店で買った冬の指先。そしてスポンジストライカー。ちょっと微妙かもしんないけどな。はい。とりあえず、今日の成果はこういう感じです。ではね、また出していくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。